先生は福島原発事故後、今私たちに求められているのは放射線被曝、特に内部被曝、それを常に意識すること、また子どもに発症してくる万発障害を考え、子どもたちの安全確保に最大限の努力をしなければならないと、全国各地で精力的に講演会を開催されています。で、問題はこの電離放射線ですね。でただ両方に共通した物理学的な性質があります。でそれは波の性質として、この可視光線でも一緒なんですが、あるいは紫外線でも同じなんですが、距離が離れると弱くなる。その弱くなり方が、例えば1メートルから2メートルの離れたところに行くとですね、4分の1になる。3メートル離れると9分の1になる。いうふうに急速にこう弱くなっていくわけですね。そういう特徴を持っております。ですから離れるってことは大事なんですけれども、ですから広島の原爆の場合でも2キロで線を引いたりしたわけです。で、2キロ以内か2キロ以内か。やったわけですけれども、問題はその宣言が、つまり放射性物質が体の中に入ってきたときは、限りなく距離がゼロに近いわけですね、周りの細胞にとっては。そこのところが問題になるわけです。この水素2つ酸素1個がくっついたこの分子が放射線によって切断されるとですね、水酸基という OH と、それから水酸基と、それから水素のイオンになるわけですが、これどちらもラジカルとも言います。この2つのものになったときに、特にこいつ OH ですね、 OH 基というのは非常に強い毒性を持っています。でこれが細胞の中にできてくるというところが問題で、今度分子に戻ったときに H2O に戻ればいいんですが、酸素が1個余分にくっついてしまう。 H2O2 過酸化水素です。これはご存知のように消毒薬としても使われてた、オキシウル、オキシドールって言われてるものですけれども、このものが細胞の中にできてくる。でこいつがさまざまな障害を染色体遺伝子に与えるということになる。そっちの影響の方が大きいんだ言ってる人もいるわけですが、福島からの移住、もしくはそのさらに関東、この東京、神奈川からも避難ということを考える方いらっしゃると思うんですが、それについては先生どのようにお考えでしょうか。おっしゃる通りでですね、非常にホットスポットが神奈川県下にもあると思います。実際ある。で相模ヶ原のあたりのある地域とかですね、まあ、場所によっても違うと思うんですよね。そういうところから、だからどこで線引きをするか非常に難しいんでしょうけれども、土をきちっと丹念に、まずはきちっとその土の汚染を調べるところからスタートする。でそれを誰がやるかって、やっぱりこれも国です。国がやっぱり予算措置をしてきちっと調べる。で自治体はそれと一緒にやる。でそのデータをもとにして、そんなことやってたらいつのことになるか分からないじゃないかって思われるかもしれないですけども、まあ、それをやるってことは一つ大きな課題になるだろう。そしてある一定のところ以上、いわゆる人工の放射性物質によって汚染された、その汚染の値が何ベクレル、1平方メートルあたり何ベクレルという例えば基準値を定めて、そしてそれ以上のところからは移り住む権利を保障すると。移り住みたいといった人たちは手を挙げて移り住むことができるということになろうかと思います。